はい、皆さんこんにちは、レック専任講師の雲野です。今日はですね、令和3年司法書士最終合格をされました、合格者の門永さんに、お越しいただきまして、レックで中上級講座を利用した、その経験等をお話しいただこうと思います。それでは門永さん、自己紹介の方お願いいたします。はい、令和3年に合格しました門永です。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。今日はあの貴重なお話を伺えるというふうに私もワクワクしているんですが、それではあの門永さん、司法書士の受験の前どのようなお仕事をされていたか教えていただけますでしょうか。はい、乗馬クラブでインストラクターをしておりました。乗馬クラブでインストラクター、例えば どういったお仕事をなんですかね、具体的に。馬に乗ってあのお客様を指導したり、調教をし、お馬さんを調教したり、あとはお馬さんのお世話をしたり、競技会があれば馬を連れて競技会に行ったり、まあ、全部やって馬に関係することは全部やってました。司法書士と全く違う、全く関係ないですね、世界でいらっしゃったんですね。はい、何かあの海外とかにも行かれたっていうふうなことをちょっと伺った、そうですね、はい、乗馬クラブに入社する前にオーストラリアに行っておりまして、そこでちょっと英語と馬術を学んで、まあ、乗馬クラブを辞めた後はあの馬具屋さんに大馬さんの道具、バグですね、そうですね、大馬さんの道具を扱うお店で、あのまあ、ドイツに買い付けなど行かせてもらったりしておりました。じゃあそうすると本当に司法書士とはかけ離れていた仕事をして、何がきっかけで司法書士を目指そうとされました？まず大学で少し法律を学んでたことがあったので、そこで始めてみようかなと思ったのと、あとあの私の姉がレックで弁理士を取らせていただきましたので、そちらでその同じような修行を目指そうかなと。じゃあお姉様弁理士今やってらっしゃるんですね。それはそれは、あのそれでは今年、最終合格されたということですけども、受験回数自体は何回でいらっしゃいましたか？私は4回です。4回目、はい、でそうすると今年合格されてその前の3回の、はい、時の成績って差し支えなければ教えていただいてもいいですか？はい、具体的な午前中 の択一と午後の択一と、基準点とかは、1年目2年目は基準点には達しなくて、3年目で午前午後基準点に達したんですけれども、あと少し点数が足りなくて4年目になって合格できました。そうすると3回目の時にはもう、全て基準点は達してました。基準点は達してました。総合点で足りなかったっていう状態だったんですね。はい、であの今年4回目で、はい、見事あの全てクリアして、はい、総合点も上乗せしてっていうことで、でそのレックの私が担当しておりました、実践力パワーアップ講座を最後の年に受けていただいたんですけど、はい、それまではあのどちらでどういった勉強されどちらでというか どういった勉強されていらっしゃいました？まあ、他校で、うん、講義を取って勉強してました。はい、あの割とこう大型の、そうですね、はい、あのインプットの講座でいらっしゃる、はいはい、でそれであの4年目というか今回ですね、はい、あのレックに切り替えたなんかきっかけっていうのはありましたか？まず事務所の先輩が雲野先生で合格して、先生いいよって紹介してくださって、教科書も見せていただいてすごく分かりやすかったので、ちょっとこれは雲野先生に会ってみたいなと思って、令和2年の10月ですね。あの年はあの延期された年でしたよね。そうですね、前の年は、はい、残りが試験が終わった直後で、直後で残りがあと9ヶ月しかない年でしたよね。そうですね、はい、でそこであの、はい、レックに相談に来られて、はい、であの私とあのあれです、ね、個別面談みたいなものを、はい、させていただいたんですよね。はい、で私何を言ったのかはあの覚えてはいないんですけど、私はすごく覚えてますことを言ったのかな。あの先生から、あの私についてくれば大丈夫だからとおっしゃってくださったので、それで私はもう信じてついていこうと思いました。でレックの実践力を、はい、あの受講されて、はい、で どうでしたか講座を受講されて。あのまず私はあの通える範囲だったのでペースメーカーになると思ったので、エルタワーに通わせていただきました。そうですね。あとはあの、まあ、いけないところはあのオンラインで聞かせていただいたんですけれども、とにかくあの先生が作ってくださったスケジュールに食らいついて絶対置いてかれないようにしようと思って、
勉強には取り組んでました。あの実践力では学習カレンダーを作ってるんですよね、はい、科目があれはものすごくいいですね。変わるたびごとに本当にあの、はい、毎日何をやりましょうって、はい、あのカレンダーをじゃああれを割としっかり守って守りました。守って勉強されたんだ、はい、あそれは良かったですね。あの、まあ、じゃあ自分で編み出したりとか、はい、スケジュールをこう立てたりとかっていうそういうことはされなしないで、はい、あのその範囲民法なら民法で先生が決めた範囲で終わらせる、自分のスケジュールが少し狂っても先生のスケジュールに絶対合わせてついていきました。じゃあよかったです、その通りにやってくださって、ね、はい、なかなか一回脱落しちゃうと戻ってくるのが難しいですからね。あ、それが怖かったので。そうですか、分かりました。じゃあ、こう他校さんからこうレクに、はい、来られて、はい、多分テキストもガラッと変わったと思うんですけど、はいはい、レク の, その実践力のテキストいかがでしたか。まず先生の作られたあのサブテキストがものすごく内容が充実してて、イラストたっぷりなんですね。そうですね、分かりやすくて、でもちろんテキストもそうなんですけれども、うん、文字が大きいというか字幕もたっぷりとってますしね。文字だけじゃないっていうところがまた見やすくてよかったです。なんかどうしても会社法の組織再編のところは、ね、図がないとちょっと理解は難しいかなと、ね、はい、思いまして、私もあれは結構工夫して作ってるんですけど、はい、じゃあそれ役に立ってもらったようでよかったです、はい。であとは何かこう、実践力の講義で、印象に残ってるような点とかあれば教えていただければと思うんですけど、先生がちょいちょい挟んでくる小話というか余談が結構印象に残ることが多いんですね。あれをきっかけで覚えていることって結構ありまして、合格者に言われますね、内容は、ね、もちろんのこと先生の言葉も全部覚えてますなんて、はい、言っていただけることあるんです、はい、まあ、ただその全くかけ離れたことを言ってたわけじゃ、はい、ないと思うんですよね。もちろん、はい、その内容に沿ったことは、ね、はい、お話しして、でもそうですね、際どい話、ね、我が家のいろいろなあれこれなんかも話しましたね。そうですね、運の家の事情いろいろ話した記憶は確かにあります、はい。じゃあそうするとこう11科目っていう、こうね、長いたくさんの科目をこう勉強して、はい、初級講座と違ってこうギュッとこうね、はい、半年強ぐらいでこうやっていかなきゃいけなかったんですけど、はい、その3年勉強されてから、はい、で合格する今年に向けた勉強で、はい、何か一番こう伸びた科目とかっていうのはありました？会社法がやはり一番伸びました。今回全問正解することができたので、会社法、はい、今年、まあ、ちょっとね難しかった年ですからね、はい、それまではそうではなかったんですか？そうですね、やはり3問2問3問は落としてたので。じゃあ会社法がぐんと伸びて、で、まあ、会社法はあれですよね、理解がある程度、はい、できると、あとはもうとにかく暗記するっていう面もありますよね。そうですね、あと先生に言われた通りに表を丸暗記、うん、最終的には、ね、皆さん抵抗するんですけど、はい、もう覚えれば取れてくるっていう、ね、はい、ことは、じゃあそれは実際に体現していただいたんだっていうことですね、はい。じゃあ何かこう他の例えば、これやってよかった勉強方法、まあ、逆にこれはやらなくてよかった、もしくはやって失敗だったっていうのでもいいですけど、なんかこう成功した勉強方法とか、なんか皆さんにお話ししたいこととかありますか？ダメだった時には私は時間で管理をする勉強をしてました、うん、何時間今日は勉強したから満足っていう達成感をで勉強してたんですけれども、今回先生がスケジュールを全部決めてくださって、あと直前期 の直前択一過去問絞り込み講座、 あ、はい、あれも先生がいつ何を何問やるかっていうのを全部決めてくださってたので、その範囲で絞って勉強することで、その時間の縛りっていうものがなくなったおかげで少し気持ちに余裕が出てきたんですね。で直前1ヶ月もその時間が少し余ることができたので、それを休む時間にしたりだとか、ちょっとテレビを見てリラックスする時間ができたりだとか、気持ちに余裕ができたので、それは良かったと思います。確かにね、何時間っていう風な形でやると自分も苦しくなっちゃいますからね、はい、でもこう量、まあ、直前期もちろん量はやらなきゃいけないんだけど、でもそれでも質を保って、はい、ね、とにかくここまで行ったら今日は ね、おしまいっていう、はい、確かに直前択一過去問絞り込み講座では本当に1日あたりのノルマの数を毎日決めてました、ね、はい、何問何問、あれは良かったです。エクセルシートみたいな表もついてましたからね、はい、あれを全部コピーして、その試験の前前日までのを全部最初に作ってしまって、
でそれを全部こなしていくっていうようなやり方をしました。じゃあの日程通りにやられて、やりました。じゃあ何回ぐらい回されました？先生が6回っておっしゃってたんですけど、私不安だったので7回やりました。7回ましたね、はい、それはじゃあもう完璧な、ある意味、万全な体制で、やっていかれたっていうようなことですよね、はい、あと何かこう直前期やってよかった勉強とかってありますか？もうあとは隙間時間を利用して勤務しながらだったので、通勤する電車の中で絞り込み講座のテキストを出して、膝の上にエクセルシートを出して鉛筆出して解いてました。電車の中で解いてました。はい、それはなかなか電車の中で、ね、あれ広げるだけでも結構大変だと思う。周りの視線は気にしてたら合格できないなと思ったので。そうですよね、はい、それだけの資格ですからね、はい、この資格は。それでは今なんか片永さんにいろいろお話伺ったんですけど、はい、今実践力の受講生の方、今一番苦しい、はい、それこそ会社法のところ、はい、商業登記法に入っていくところなんですよ、はい、何かこう1年、先輩として、そして合格者として、はい、なんかこう実践力取ってらっしゃる受講生の方にエールを送っていただけるとありがたいなと思ってるんですけど、はいはい、私は海野先生のおっしゃる通りに、スケジュールを組んでくださった通りに勉強して受かることができたので、先生の言うことを信じて頑張ってついて、食らいついていってほしいです。ありがとうございます。今年も例に漏れずスケジュールをバシバシ作って皆さんに渡してるんですけど、ね、なかなかその通りにいかないっていうような声は、時々伺うんですけど、でも門永さんのようにしっかりそれを実践して、ね、はい、形、結論出して、成果出してくださったっていうのは私もちょっと安心しました。でこれから司法書士として、ね、もうすでにもう一歩歩み出してると思うんですけど、どんな最後に司法書士になりたいですか？もちろんお金を稼ぐっていうことは大事なことだと思うんですけれども、私は社会貢献もしていきたいので、なるべくその青年貢献だとか社会的弱者に対して優しくなれるような司法書士になりたいと思ってます、はい、ありがとうございます。ぜひ、ね、そういうその馬を、ね、調教されてインストラクターやってらっしゃったところから、はい、司法書士になって、その劇的な変化をこの後ぜひ楽しんで、はい、司法書士をですね本当に楽しんでっていただきたいなと思います、はい、今日は貴重なお話をありがとうございました。門永さんを迎えまして、レックで学んで、令和3年司法書士試験に最終合格された、貴重なお話を伺いました。ぜひ皆さんもですね、彼女に続くようにですね、今勉強中の方は、ぜひ頑張っていただきたいと思います。それでは今日は、貴重な話たびたびありがとうございました。ありがとうございました、はい、それでは皆さんどうもご清聴ありがとうございました。